ここは？大変でしたね、皆さん。なんだ、海王神様。オラが来るって分かってたんか？はい。ご先祖様と様子を見ていたので。今回も地球が大変な相手に狙われてしまったようですね。悪いな、海王神様。ここくれしか思いつかなくてよ。まったく。毎度毎度お前たちは揉め事を海王神会に申し込みよって。どういうことだ？ここは地球じゃないのか？もう地球で今の21号と戦ったらどうなっかわかんねえ。その点ここならいくら暴れても大丈夫だ。悟空、これがあんたの考えってやつか？バカもんが、海王神会を何だと思ったのじゃ。だからごめんって。今度ちゃんと礼はすっからよ。信用できるもんか。今までもろくな礼もしてこんかったじゃろうが。いやー、めったな。なあ悟空、あの21号もここまで追ってくるっていうのか？ああ、あいつならオラたちを見つけるはずだ。お、もうか。思ってたよりずっと早いぞ。やっぱ本当にとんでもねえやつだな。当然、あんたたちのことはデザートとして取っておいたんだから。オラなんか食ってもうまくねえと思うんだけどな。呆れた。あんた、保釈もしないで私に勝つ気なの？なんとなく予感はしていたけど、誰も食べないなんてほんとバカね。あんたも言いこぶらないで思うがままに食べればいいのよ。美味しいだけじゃない、恐ろしいほどの力も手に入れられるわよ。そんなものは必要ないわ。あー、よかった、それを聞いて安心したわ。ならこいつら全部私が食べていいってことね。全部私一人で食べてやるわ。さあ、ティータイムを始めましょう。